はい、皆さんこんにちは、ギキアプロトです。前回ね、アリスの精神裁判、このゲーム、1章をクリアしましたね。はい、じゃあ続いて2章ですかね。はい、こちらをやっていきましょう。スマホゲーなんでね、サクサクっとやっちゃいましょう。はいはい、精神裁判改訂と。はい、スタート。精神裁判？聞いたことない裁判だ。というか、ここが体育館のはず。一体何がどうなってるんだろう。想像もしなかった展開に戸惑った私は、隣のトランプ兵に話しかけた。ねえ、ここって体育館だよね。精神裁判って何？何言ってるの？そのままの意味だよ。そのままって言われてもね、え、確かにね。そこ静粛に、死後は慎みなさいと。男女の女性は木槌を打って注意をした。ダメだよ、あの裁判長、赤の王様の言うことは絶対なんだから。トランプ兵は声を潜めてそう言った。あ、わかった。どうやら男女の女性は赤の王様というらしい。女性なのだから女王様ではないのだろうか。そうですよね。彼女はこの場で絶対の権限を持っているようだ。裁判長なのかな。それでは、怒れ防止や検事、冒頭弁論をお願いします。赤の女王が促すと、左手側に帽子をかぶった奇妙な格好の男性が出てきた。彼が怒り防止や検事なのだろう。言いにくいな、もう、全く。てか、読み上げるの結構苦手なんですよ。ちょっとその辺ちょっと勘弁してくださいね。ご了承ください。はい。よくかもしれない。喋るときも。はい。僕は。はい。続きいきましょう。怒り防止検事は、もったいぶってお辞儀をすると、冒頭弁論を述べ始めた。はい。赤の女王。赤の王。それでは、お本。つい先ほど2年3組所属する白ウサギは、この学校の東校舎2階視聴覚室で死体で発見されました。死亡原因は包丁で首を一刺し。死体が見つかったのは、つい先ほど。第一発見者は被告人ハートの女王。ハートの女王。事件の概要は以上です。なるほど。よって第一発見者の赤の女王が白ウサギを殺したと我々は迅速に判断いたしました。よろしい。第一発見者が被害者を殺したと十分判断できます。全くもってその通り。早いな、展開。それでは、被告人ハートの女王に首切りの処刑を言い渡しま。ちょっと待って。思わず私は大きな声を上げて席を立ち上がってしまった。何か？赤の女王が静かに尋ねる。おかしくないですか？何がです？ここは裁判所なんですよね。そうですよ。なら今のはめちゃくちゃじゃないですか。私、裁判には詳しくないですけど、証拠とか被告人の意見とか弁護人もこんなのあやふやな情報で処刑だなんて。おや、君はこの裁判の規則を知らないようだね。規則？まずは処刑、判決はその後です。あ、めちゃくちゃだな。
処刑を先にするなんて、バカげているわ。まさにね、処刑を先にする裁判なんて聞いたことない。そうよ、私はシロサギを殺してなんかないわ。裁判所に凛とした声が響く。これが赤の女王かな。被告人、ハートの女王様だ。私の目の端に彼女が見えた。何度も言っているでしょう。私は殺していない。おや？私は初耳だ。怒り防止や検事が首をかしげて楽しそうに言う。事情聴取もされずに無理やりここに連れてこられたのよ。一体いつあんたたちに言うタイミングがあったの？まさにね、そんな感じですよね。君が犯人なんだろ？事情聴取する必要はあるのかな？私はシロウサギの子を殺していないわと。裁判所に緊迫した空気が漂う。両者一歩も譲らない体制だ。ハートの女王様も、殺人を否定する しています、証拠もないのに決めつけるなんて、常識的に考えておかしいですと。常識的？赤の女王、真相を聞き返す。常識的、なるほど。あなたは常識をここで通用させようというのですね。めまいがした。なんだこの裁判は。裁判長がこんなところで調子に、こんな調子で裁判が公平に成り立つのだろうか。当然じゃないですか。検事検察側の状況や調査結果、被告人の発言と証人の発言を全て照らし合わせて誰もが納得できる判決にしないと。それが裁判なんじゃないですかと。誰もが納得できる判決だなんて、それは無茶な話さ。怒り防止や検事が笑みを浮かべながら口を挟む。だからより多くの人が納得できる状況と証拠をかき集めて、時間とお金をかけて、解き伏せて、当事者でない第三者が判定を下す。まあ、なんて非効率的なんだろうね。私はそのあまりない言い方にカッとなった。裁判は非効率とかそういう問題じゃ、ああ、すまないです。人間とはそういう生き物だった。失敬失敬。なんだこの検事は、完全に人をおちょくっている。しかしその非効率を楽しむのもまた一興。そうだ、君の名前は神崎アリスです。そう、神崎アリス君。そこまで言うのなら、君は弁護人になりたまえ。え？思わず私の身を引いた。そういえば立ち上がってから周りの注目は全てこちらに集まっている。急に恥ずかしくなり、自分の発言と行動を撤回したくなった。今から、何でもありませんでした。と席に座ってどうにかなるものだろうか。私が提案したって思わぬ提案にタジロしていると、壇上の赤の女王が言ったわ。それは良い考えですね。怒り防止や、神崎アリス、ハートの女王の弁護人に。そんな。今すぐです。はい。自分の考えと逆に声が出てしまったと。赤の女王にさ
赤の王様に逆らえないというのは本当のようだ。うん。アリスが沈黙してて、後ろには青のトランプ兵がいますね。裁判所のデタラメな作法とか知らないけど、こんなデタラメな裁判なら好きにしていいかな。でも何から話し始めたらいいんだろう。それでは飛び入り弁護人君、もう一度状況を説明しようか。お願いします。シロウサギの遺体が見つかった発見されたのはつい先ほど。場所は東校舎の2階の昇格室。死亡原因は刃物で首を切ったことによるショック死、もしくは出血多量による出血死。第一発見者はハートの女王。以上だ。ほら、ハートの女王が犯人だろ。穴がありすぎてどっから突っ込めばいいのか。出ましたね。質問を選んでくださいと。発見時刻、凶器、発見時、現場。ですね、今ちょっと必死に読み上げていて、全然ちょっと、時刻とかね、全然頭に残ってないんですよ。なんで、どれ選びましょうかね。もう完全に、運要素っていうか、もう運でいくしかないですね。凶器は、包丁刃物だ、でしたよね。発見時はハートの女王が、視聴覚室で、発見時刻。発見時刻について。先ほどって曖昧すぎるんですが、具体的には何時ですか？そんなの第一発見者に聞きないよ。そんなさも自分の関係ないかのようなに答えるなんて、こんなひどい検事がいていいのだろうか。ハートの女王様、何時頃に視聴覚室で死体を発見されましたか？18時20分頃。その後、走って連絡に行ったと。白ウサギの死亡推定時刻は、被害者は修理後16時10分頃まで教室にいるのが目撃されている。多数の生徒から証言があるよと。ということは16時10分から18時20分までがおおよそ白ウサギの死亡推定時刻なのかな。死亡推定時刻を手に入れました。お、当たってたみたいですね。はい。まだ質問するのか。これ結局全部質問した方がいいのか。当たりとか外れとかそういうの関係なく。凶器について刃物って言ってたな。刃物って具体的に何ですかね。包丁だね。包丁。白ウサギの所有物でしょうか、それとも別の誰かの。まさかここも調査されてないってことは、具体的に誰のものかは分からないね。どこでも入る、包丁だ。なるほど。さすがにそこは調査済みだったらしい。凶器の包丁の情報を手に入れました。はい。ちなみに凶器の包丁からは指紋は見つからなかったよ。お、このセリフはいかにもサスペンスっぽくって良いね。ふざけないでください。発見時について、ハードの上様はそもそもなぜ視聴覚室へ行ったのですか。だんまり。
ょっと怪しいな。お嬢様？あれ？言いたくないわ。怪しいぞ。え？言いたくないと。その一点張り？ほらほら、彼女は自分で犯人は私ですと言っているようなものさ。いや、かなり怪しいですけど、断定はできません。おやおや、人間には疑わしき、疑わしきは罰せよ。という言葉があったと思うけれど、逆です。疑わしきは罰せずです。結局、なぜハードの嬢様が宿泊室へ行ったのかはわからないか。現場の宿泊室はどんな状態でしたか。どんな、誰でも入れる状態だったのか、鳴らされた形跡がないか、そういった具体的な状況説明です。ではまず君にこれをあげよう。現場写真。現場写真を手に入れました。はい、これは白ウサギの、うわー、しかも女の子っぽいね、スカートだから残酷ですね、ちょっと。うわー、そう、現場写真だ、昇格室のね。写真を見ると本当に人が死んだのだと実感して血の気が引いた。写真から生々しい悲惨さが伝わってくる。うっ、沈黙してしまった。怖がらせてしまったかな。しかし現実だ。ちゃんと見なければね。視聴覚室は開いていたんですか。そうだね、視聴覚室の鍵は、職員室で管理していて、授業や清掃などの時に用事がないと一般生徒は入れるようになっているんだ。普通ならね。普通なら。そう、現場は普通じゃなかった。スペアキーが発見されたのさ。非公認のね。はあ、スペアキーね。なかなか。誰かが作ったのかね。ちなみにそのスペアキーからは指紋が発見された。じゃあ全生徒全教師指紋を取って短時間ですぐ照らし合わせられるとでも。そうですよね。ちなみにその指紋は被害者のものではなかったよ。スペアキーの情報を手に入れました。後者のスペアキーだ。スペアキー、指紋が見つかったが誰のものかは分からないと。はい、もしその指紋がハードの女王様のものでないなら、ハードの女王様以外の人が犯人だったと、そう推論できませんか。まあそうかもしれない。じゃあ、しかしそれを後で話すとするかな。まずは事件の概要をまとめてしまおう。はい。さて、ここまでの話で君は気づいていないのか、あえて言っていないだけなのか。はて、人間の死因っていうのは大きく分けると病死、事故死、他殺、それともう一つ何かわかるかな。自殺ですか。そう、まあ、一番事件を効率的にまとめられるかもしれないね。第一発見者のハートの女王様が犯人でないとするならば、白ウサギの自殺。君はどう思うかな。自殺とは考えにくいですよね。どう考えても。まあ、ゲームの進行的にもね。まあ、自殺ではないと思う方を選びましょう。自殺ではないと思います。はい。ほう。それでは証拠、根拠を示してもらおうか。根拠ね、根拠。これは、なんだっけ？スペアキー。
指紋は見つからなかったと書いてあるね。でもさっきなんか指紋は見つかったって言ってなかったっけ？うん。選択してキャラをタップ。凶器の包丁？矛盾しているんです。うん、それではその矛盾とやらを見せてもらおうかな。矛盾、矛盾、なんだっけ。これは推定時刻で、うん、指紋は見つからなかったって言ってたよね。うん、誰のものかはわからない。指紋は、スペアキーには指紋があると。指紋がない包丁と、人物、まあこの写真、これで殺された、誰かに殺されたとするならば指紋は絶対ついてるはずだし、とりあえずこれで行ってみましょうか。具体的に示してくれないか。矛盾しているところをタップ。指摘モード、自殺ではないと。指紋だって、指紋がないんだもんね、包丁に。ここ指紋がない。 OK、 この部分がシロウサギが自殺ではないと証明してくれます。最近視力が悪くなっていけないな、全く見えない。それは前髪が長すぎるからじゃ。君の見当外れの証拠品のせいで視力が落ちたようだ。おっと、ミスってしまったか。指摘が問題。もう一度やらせてください。矛盾しているところでしょ。包丁じゃないの。包丁じゃなく、ん、これは一回タップしたら解除できない。メニュー、やっぱ解除できねえ。やべえ、頭とか選択しちゃってる。まあいいや、言ってみるしかねえわ。じゃあ、証明してくれます。はい。最近視力悪くなってな。君の見当外れの、もう一度やらせてください。はい。指紋がついてない包丁だから、包丁じゃないの？自殺ではないとすると、まあ、他殺なんだけども、包丁、指紋のない包丁でミスとなる。これは一体どういうことだ。ここか。腕を、被害者のシロウサギの手を見てください。何か問題あるかな？いたって普通の手だ。そうです。普通の素手なんです。それが、先ほどの凶器を目指してください。凶器。なるほど。指紋、
包丁の指紋か。凶器の指紋には、包丁には指紋がついていなかったんですよね。うん、そうですよね。自殺ならばおかしいんです。白ウサギが素手だったのであれば包丁に白ウサギの指紋がつくはずです、と。合理的な指摘だ。これは自殺ではないと。うん、そして自殺ではないのと同時に、凶器は誰でも用意可能、スペアキーは誰が所持していたのか不明。この状態でハードの女王様を犯人と、断定できないはずです。なるほど、断言はできないかもしれないね。じゃあ、がしかし、ここで君に一つ面白い話を聞かせてあげよう。何か?嫌な予感しかしない。生徒たちに事情聴取をした際、複数の生徒がこう証言した。白ウサギはハートの女王にいじめられていたとね。君の推論も合わせてこんなストーリーはどうかな。白ウサギはハートの女王にいじめられていた。それを苦に思った白ウサギはハートの女王を殺そうとした。白ウサギはハートの女王を視聴学室へ呼び出し、包丁で殺そうとするが、ハートの女王はそれに抵抗し、包丁を奪って白ウサギの喉元をめがけて、デタラメをいい加減にしなさいよ、イカレ帽子や。ハートの女王さんすごい羽振る。おお、怖い。と、まあ、あくまで僕の妄想だけど、どう?それは、おっと、これはかなり精神力を使いますね。ここはイエスかノーか。どっちかですね。ハートの女王にいじめられたと証言していた。それに抵抗して、白ウサギが、女王を呼び出して殺そうとしたけれども、反抗されたと。逆に、まあ、返り討ちに遭ってしまったっていう風に、帽子屋は言ってるわけですよね。ここで間違っているっつっても、特に根拠ないからね。とりあえず間違っていないんでしょう。なるほど、それが真実です。そんなにさっくりと認めちゃう。そうだろう、しっくりくるだろう。何をアリス、あなた私の弁護人じゃないの。すいません、だってあまりにもハードのジョン様が包丁振り回す様が想像できるので。あなたまでふざけないでちょうだい。おっと、ミスってしまったか。結構ノリがいいじゃないか、アリス君。ではもう一度聞こうか。僕の仮説をどう思う?じゃあ間違っている、ですよね。やばい、精神力がない。その仮説は間違っていますと。小山田否定か聞かせてもらおうかな、その理由を。その仮説だとハートの女王様は殺人がある、とあらかじめ予測することは不可能です。殺意をつかれて切りかかってきた白ウサギの包丁を奪って反撃したとしたら包丁に指紋が残ります。指紋を拭き取った可能性は大いにあり、それでも首に刃物が刺さったなら返り血を浴びるのは免れないのではないですかと。どうかな君、まあ服の上ならともかく首だからね。悶着の末、全く血がつかないということは難しそうだね。ハートのジョン様があらかじめ公式でいれば、着替えの用意もしているかもしれません。しかし前提が
殺されている、殺されるかもしれない側だったらなら、現場の痕跡を残さないのは無理です。うん。偶然返り血を浴びなかった可能性は否定できないが、あまりまあ、現実的ではないなと。ではやはり、ハードの女王が凶器も、機嫌も用意して、白ウサギを昇格室に呼んで殺したというのが正しいんじゃないかい？だからその前提がそもそも間違いです。内地発見者だったからといってハードの女王様を犯人とは断定できません。なぜならこの状況であれば誰でも犯人になり得るからです。わかったわかった。こちらの降参だよアリス君。私はどっと力肩の力が抜けてしまった。当たり前のたったこれだけのことを納得させるためにどれだけ時間かかっているのか。でも分かってもらえてよかった。私がほっとしていると怒る帽子やケンジは不敵な笑みを浮かべた。ハートの女王が犯人だと断定できないのは認めよう。では真犯人は？真犯人？そう、自殺ではない。ハートの女王は、犯人とは断定、断言できない。ならば真犯人は？私はさらに面白い話を聞いているよ。嫌な予感。君は被害者の白ウサギといつも一緒にいたそうじゃないか。一番近しい人間こそ殺すきっかけも原因も十分にあると言えないかい？神崎アリス被告に。え、アリス？アリス、君が？私が被告人？そう言ったつもりだが。私が犯人だって言うんですか？そう、君はたった今誰でも犯人になり得ると証言したね。ということは、君自身も白ウサギを殺した犯人の可能性があるということだ。神崎アリス被告人。そんなバカなことが。それだけで私を被告人扱いだなんて理不尽にも程があります。この裁判が果たして君のまともであるとでも。まあこの変なね、ちょっと裁判、常識が通用しないという裁判らしいですからね。では被告人に尋問しよう。君は5月14日の16時10分から18時20分まで、何をしていたのかな？もっと簡単に言おう。君が白ウサギを殺していないという証明を、まあ、私は、5月14日っていうと、寝ていた時かな？寝ていた時の、証明できる。だってやってないんだもん。このままじゃ私が殺人犯にされてしまう。示してもらおうか。さあ、君が納得できる証拠。アイテム。人物かな。人物で、そもそも寝ていた時間っていうのは殺人が行われた時間だったのかなという疑問があるんですが、ウサギにあったよね。ウサギをかぶった子供か、まあ、ガスマスクのイモムシ先生ですかね。あの時刻が、その時間の間であれば、無罪証明できるんですが、どうしようかな。とりあえず先生で言ってみましょうか。で、どういう説明するんだい？おいおいおい、黙り込むのかよ。
精神力がもうない。証明できない。私は何も答えられなかった。私には記憶がないのだ。どうしてあの一人であの教室にいたのかも、それまで何をしていたのかも、そもそもなぜこんな精神裁判というものに巻き込まれているのかも、何もかも何もわからない。おや、沈黙か。これは君が犯人だという可能性が高くなってきたんじゃないかな。自分がどこで何をしていたのかも言えないのかい。そんな私きっと何もやっていません。人殺しなんてできません。退屈な答えだ、アリス被告人。そんな発言がこの場で意味を持つとでも。先ほどのハートの女王を弁護した気ではどこへ行ってしまったのかな。思い出せないだけなんです、人殺しなんて。ではここで赤の女王に、王様に判断をお任せするとしようか。私は壇上にいる裁判長、赤の王様を見上げた。相変わらずベールで顔はわからない。どんな表情をしているのかも。しかし赤の王様は軽くうなずき言った。およろしい。では神崎アリス被告人、あなたに知る猶予を与えましょう。え？事件を調べて、もしあなたが本当に無実であるならその証明しなさい。無実を。それがあなたにとってどのような結果をもたらすのか見定めなさい。全てを。それでは第一精神裁判これにて閉廷。クリアできましたね、なんとか。いやー、やばかったですね。ちょっと精神力が精神力がちょっとやばかった。もう本当ちょっとね、もう勘弁してほしいわ。もう読み上げてる、こういう読み上げとかね、ちょっとやっぱ視聴者さん、ちょっとね、このゲーム自体、こう縦画面なので、どうしても動画にした時にね、文字がちっちゃいので、ちょっと読み上げがちょっと必要かなと思って頑張って読み上げてるんですけども、ちょっと読み上げてる間にね、ちょっと、もう酸素が切れてくるっていうか、ちょっと疲れてきちゃうんですよね。それでもう頭の中は真っ白みたいな。はい。まあそんな感じですよね。はい。まあなかなか、僕も、まあ、いろいろ、まあ、滑舌が悪いとか、どもりやすいとか、噛みやすいとか、いろいろ、まあ、弊害があって、まあ、聞き取りづらい部分もあったりして、まあ、多分、あると思うんで、多分、申し訳ないんですけども、まあ、はい、すいません。ちょっと、これで、ご了承ください。うん、はい。というわけで、とりあえず、第2章、クリアできましたね。はい。精神裁判改定という第2章ですね。はい。無事閉廷しましたね。はい。まあ、アリスに、まあ、真実を、すべてを、自分が何をしていたのかを、まあ、知る猶予の時間を与えてくれたと。その赤の王様ですかね。はい。そして、すべてを知りなさいと。すべてをという。オープニングでもなんかすべてをっていうのがありましたね。はい。はい。気になりますね。はい。気になりますが、次の章へというのは、ちょっと、もう時間的にね、結構経ってるんで、ここら辺で終わりにしたいと思います。はい。次回もまた、じゃあ、よろしくお願いします。はい。じゃあ、お疲れ様です。失礼します。